してエースの餌と麦、麦はね、これは少し膨張するから先に入れて、半分だけですか？うん、これはね、とりあえず水を麦が吸って大きくなるので、魚がこのまま食べる場合、胃の中で膨張して魚が炒めてしまう恐れがあるので、先に入れて膨張させる。残りは後から入れてみる。うん、それとね、ある程度これは8分目ぐらいまで、8分目まで肉は入れて、よく下から上げて、そしてさっきの言ったね、地殻等収穫のアピールする収穫剤、これもね、全部入れたらダメ。水をね、入れすぎたりするとベチャベチャの負けができるから、少し残しておく。それとか、雨が降りそうな時はなおさら残しておった方がベチャベチャしなくて済むから、飛ばしやすくなるから。で、こういう時はブレンダーをして、そこから混ぜんと粉ばっかりのところができないように、隅々に だんだん美味しい餌が、匂いが甘いですね。うん、匂いが甘い匂いが。収穫剤もね、いろいろあって、いろんな匂いがする収穫剤がいっぱい出てくるからね。音はね、あの側線というところで魚は判断して、当然匂いも視覚もあるのよ。けどね、視覚は、魚はね、少し人間みたいに目が良くない、水の中へとね、はい、それでアピール度の高い負けが必要になると思います。で、僕は白を重点的に使ってるから、はい、濁った時も透明の時も白でしてます。で、今日も割と白っぽい、アピールのある、大抵ここのところずっと天気が続いてるから白っぽいのをこれにプラスします。これはね、あなたも知ってる通り、おからがベース、おからをね、乾燥させたやつね。で、この中にもほら、いろんなやつ光るね。これはトウモロコシ。うん、トウモロコシとかカキ殻、白いのカキ殻、うん、これはキラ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 するで、これも食べるんですか？うん、食べるよ。あのチヌはね、雑食性でカラス貝
とるかね、カラス貝とか牡蠣、うん、今旬な牡蠣ね、はい、あの子供の牡蠣じゃなくて広島の牡蠣とか美味しい牡蠣があるじゃないですか。あれをの粉にしたやつね。でこれがひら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 落ちていくのに、まあ、あとは魚に効かんとわからんねんやけど、アピール度が結構あるとは思うよ。それね、トウモロコシもね、これね、餌取りの多い時なんかこんなトウモロコシの粒も入ってる、いろんなもんが。じゃあ何でも食べるんですね、うん、そうやね、チムチというやつはこの磯だけじゃなくてね、あと皮とかね、加工とか鳩とか人間の住むとこものすごく好む魚でね、それで人間が食べるもんはほとんど食べるよ。で魚も食べるし、こういう植物系のやつも食べるし、雑食性やから、もう人間の身近に一番おる、それで僕たちの一番近くにおる魚って言ってもいいかな。あのね、この前に水分を多めに、釣り場に向かった前の方を水分を多めにまず作るね。そして後ろの水分の含んでないやつを混ぜながら調整する。一気に混ぜない。一気に混ぜないとね、釣り場の前になる方に水を多めに入れてやって、少しべちゃべちゃぐらいのを作ります。こちら側が釣り場に向かって、そうやね、そっちが前っていうのはね、雨が降った時にこれが蓋ができるように、そのために雨が入らないようにとか、こうかぶしたりとかできるように便利に作ってあるんで、前はこっち、時々こっちを前にする人がおるけど、それは間違いと思うよ。それでこっちが前やけ、そして柔らかすぎたらこの水分のないやつを前さえ持ってきて混ぜてやる、ね、そしたら硬さも自由に調整できるんで、それで柔らかすぎれば後ろの水分少ないやつを混ぜてやる、ね、で、 できたら、これは距離によっても違うんやけど、試着でこう押さえつけてするんだけども、落としてパリッと割るんで、ここでは柔らかいけども、これを10メーター、20メーター、30メーター飛ばしたら水面に当たったショックっていうのが結構強いから、そこで完全に一人で割れるから、結構硬いでも大丈夫やから、それで硬さはこの半分から前を柔らかめに作って、後ろの水分のないやつを混ぜて、距離によって硬さを調整する。それで、まあ、今作るようなので、自分が今日何メーター飛ばす、何十メーター飛ばすっていうので調整した方がいいと思うよ。まあ、これぐらいでいいかな。で、あとね、こういう飼料剤は何かあった時にのため、まあこういうことないと思うんだけど、ナビで流されたりとかした場合でも、とりあえず水魚代だけでも釣りにはなります。それとびちゃびちゃに、今度雨が降ってびちゃびちゃになった場合は、これを足してまたしてやる。で、このオキアミもまだ残ってるから、あと半分は残しとかんと後で必要になります。ぬかは使わない。ぬかはね、結構これで硬さが出たから、はい、超遠投するときにまたそれを入れます。それでそれも取っておきます。今日はこれくらいで釣ってみようかね。それで試着で、これで結構飛ぶと思うし、匂いもいい感じ。今日は大釣りやね。
それとね、もう一つ、これを負けにするんだから、付けに使うやつも粉をまぶして使うのが一番理想よね。粉をまぶすんですか？うん、この修行剤のね、これが負けでしょ、負けと同じ色になるし、同じ匂いがしてくる。これをつけに使う、なるべくならこれを使うのが理想。まぶしてから使う。そうそうそう。で、結構水分も取ってベチャベチャ感がなくなるから。これをこのまま餌バケツに入れるんですか？そうそう、餌バケツにね、入れてやる。それで使ってみるのもね、一匹違うかわからんね、人より一匹違うか、釣果が一匹違うかもわからんね。